この先どうすつもりすった頃なば何も前でや TT だけの説教はオンチオンズの今日より立ち割り頭では分かってらしたけどさうめくいかねえこともあるで話すた時にあんたこんなしゃべらいでもその言葉だけが右から左へするカジャクシャレカジャクシャレめんどせえなワンダンだ言ってればいいんだカジャクシャレカジャクシャレなばなもかもんなんだ言ってればいいんだわのこと表のことだってさ分かってるけど今はやめてけじゃ心さわずかの余裕もね気持ちだけはありがてくもらうじゃんだはんでおいうちはかけるなよだはんで今はそっとしとめてけじゃ自分のままぐれめだことだけは信じてろさそんな落とし物カジャクシャレめんどくせえなワンダンだ言ってればいいんだカジャクシャレカジャクシャレなばなもかもなんだ言ってればいいんだ人は人さあんなこんないいだ人は人さあんなこんないいだこんな数や人のことよりもまず自分のことちゃんとせいカジャクシャレカジャクシャレめんどくせえなワンダンだ言ってればいいんだカジャクシャレカジャクシャレ